こんにちは、八幡和子です。賢人たちに学ぶ自分を磨く言葉、本田敏信さん第1章勇気。今日は6日目ですね。実業家作家のデール・カーネギーの言葉です。深い思いやりから出る感謝の言葉を振りまきながら日々を過ごす。これが友を作り、人を動かす真理である。人に何かをしてもらったら、どんなに小さなことであれ感謝し、ありがとうという言葉を声に出して言うことです。なぜなら、感謝の気持ちを感じていたとしても、ただ心に思っているだけでは、本当の気持ちが相手に伝わることはないからです。日頃から、ありがとう、と声に出す習慣を心がけていれば、人との絆を深め、多くの人に応援されるようになるのです。小さなことでも感謝の気持ちを声に出して伝えていますか？デール・カーネギー。深い思いやりから出る感謝の言葉を振りまきながら日々を過ごす。これが友を作り、人を動かす真理である。今日もありがとうをたくさん伝えましょう。頑張ってください。ありがとうございました。